全然かかんねえじゃないですか、これやったら。下手くそですね。真面目にやってください。どうなってるんですか、これ。ブラスターもかけるないですか。しかもちゃんと撮ってるから。危ねえから。もうちょい前に行きます。はいはいはい。セルフボタボタ。ずいぶん汚くない？なんでこんな真っ黒なんですか。こんな感じかな。これでまずシリンダー見てみるか。どうすか。こんな感じ。いいですか。はい、ついてください。あ、こっちに行きますか。いや、お互い引っ張ってるじゃないですか。真面目にやってもらいます。いい。これでいくべ。いいですか。飛んできた。こんなになんで硬いの？逆ネジだったの？逆に近い。ちょっと一回閉めてください。逆ネジなの。硬い。秘密工具いきます。押さえます？ありますよ。いいですか？いきますよ。はい。全然楽勝じゃないですか。いや、多分今のさっきので緩ます。もう一回やったら多分緩むかもね。何？何マラ気合い入れたんだけど今。あれ？手終わっちゃいましたよ。俺の頭叩くんじゃないかと思ってめっちゃヒヤヒヤしたんですけど大丈夫ですか？どうしようかな。悩んだ一瞬。な。一瞬ちょっと言ってたんだけど。ハンマー曲がるからやめてください。ところで手叩くんじゃないかな。たまに面白動画も入れないと。いやそんな痛い思いしなくないもん。
いきますよ。はい、言ってください。いった。いいですか。はい。何が出た？なんだこれ。これブラスターのマフラーねえのか。あ、俺のチャンバーありますよ。マジか。どっかに。この上にチャンバーありますよ。なんぼで売る。10万ぐらい。そら宮田商会につけて。全然そのまま持ってて。はい。よし。